新潟市北区にあります海辺の森キャンプ場に来ています。いや関本さん、はい、とっても広いキャンプ場ですね。めっちゃ広いキャンプ場ですよここは。はい、なんか鳥の鳴き声とかも聞こえて、すごい癒されますね。はい、あの向こうが海なんですけど、はい、海風も爽やかですし、うん、あの緑あのすごい豊かな場所になってます。はい、で今日はねあの、はい、すごい天気そうですよね。太陽さすが晴れ男さんさんとありがとうございますこの場所はどういった場所になるんですか。ここがですね、あの奥に見えますあのテント、常設テントになってまして、はい、あのここがアカシアサイトってところです。ウッドデッキの上で、はい、テントを張っていただいたりとか、うん、バーベキューをすることもできます。これからの季節最高ですね。めっちゃ最高です。はい、ではまずは海辺の森について教えてください。わ、はいはい、かりました。あの海辺の森は新潟市北区にある島見町ってところ、はい、競馬場インターから降りて1本で来れます。とっても広くて120ヘクタールあります。はい、はい、僕も、まあ、あの120ヘクタールって言われてもこうパッと出てこないような感じなんですけどあの、まあ、広大です。広大、はい、でその中にあの自然がたくさんある場所になってまして、はい、あの森であったりとか、はい、海であったりとかすごく長い遊歩道があります。全長で、まあ、3キロとか4キロぐらいあったりするんで、はい、まあ、その自然の中をいろんな散策ができるような場所になっています。結構穴場スポットでもありますよね。はい、正直言いますと知りませんでした。はい、で知らない人も多いと思います。はい、知ってもらって、うん、一度ちょっと遊びに来ていただけると、はい、すごいいい場所だと思いますので、はい、ぜひ、はい、お越しください。はい、あの海辺の森の中にあるキャンプ場ってことで海辺の森キャンプ場です。はい、全部で43サイトあります。であのそれぞれあの特徴があったりとかする、はい、キャンプ場になってまして、こちらのアカシアサイトであったりとかあの本格的な数字塔もありつつ、あと集い塔っていって、はい、あの奥の方に、立派な建物があるんですけど、あそこはあの雨降った時とかそういった時にあの活動ができない時に避難していただいたりとか、はい、体育館としても機能できるような整備されててすごく綺麗なキャンプ場ですよね。ありがとうございます。はい、あのやっぱり来ていただいた方にあの喜んでもらいたいなっていう気持ちでスタッフさんたちも毎日楽しみながら仕事をさせてもらって、はい、どんどんもっと良くしていきたいなというふうに思ってます。はい、手ぶらでキャンプっていう新しいサービスも始めたんですよ。はい、手ぶらで来ていいんですか。手ぶらで来て大丈夫です。はい、キャンプもできますし、はい、バーベキューも手ぶらで来ていただいて大丈夫です。新潟バーベキュー協会の会長さんが監修してくださった本格的なバーベキューになってますんで、はい、うん、ぜひともあの一度あの食べてみてください。自然の中であのドラム缶風呂体験ができたりとか、あとマウンテンバイクを、はい、遊歩道のところで、はい、あのずっと楽しんでいただいたりとか、うん、あとあのスタンプラリーとか、はい、あのいろんなシーカヤックとかもこれからやっていこうかなと思ってるんですけど、そういったアクティビティが充実してます。あのイベントの方も過去にはやっぱり、海岸清掃を私たちの方でさせていただいてたんですけども、はい、流木集めたりとか、ただゴミ拾うだけじゃなくてその流木を生かした、はい、あの廃材アートみたいなものを作らせてもらったりとかして、まあ、子どもから大人まで参加してくれたんで、はい、すごい盛り上がりました。アートフェスティバルっていう約まあ700名ぐらいにご来場していただいて、はい、5月には新潟バザール実行委員会が主催で、新潟のみの市っていう大きいイベントがありまして、はい、2日間で計、5000名の方が来ていただきました。うん、来場された方の反応ってどうですか。すごいいい声いただいてます。はい、もっとやってほしいですとか、うん、次いつやるのとか、そういった声もやっぱりたくさんいただいているところなんで、はい、これからもそういった人たちの気持ちとか、うん、思いっていうのを現実にしていきたいなっていうふうに思ってます。海辺の森のポテンシャルは無限大だと思います。あ、なるほど。はい、なんでそれをこう生かして、はい、今までは森で、うん、イベントとかやってきたんですけども、これからは海の方も近くにありますので、はい、そっちの方も活用しながら、はい、取り組みの方みんなが楽しめるようなね、はい、取り組みなんて言わないんで、みんなが楽しめるような、はい、楽しい企画、どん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 やり続けていきたいと思いますので、はい、遊びに来てください。
それでは最後にご覧の皆さんへメッセージお願いします。はい、海辺の森キャンプ場、これからとてもいい季節になります。夏に向けてどんどんここのところも盛り上げて、いい場所を作って待ってますんで、これからもよろしくお願いします。遊びに来てください。皆さん待ってます。お待ちしてます。お待ちしてます。